衆議院議員の古谷啓二です。チャンネルさくらをご覧の皆様、今回は私は訪米報告並びにウイグル問題について触れさせていただきたいと思います。まず最初に、私たち拉致議員連盟自由民主党の拉致特別委員会は、家族会救う会の皆さんとともに5月6日から11日までアメリカに訪問してまいりました。実は一番最初に6日日曜日に到着にした時には、例の従軍慰安婦のモニュメントの問題で、そのモニュメントが立っているパレセードシティまで山谷議員らと一緒に行きましたけれども、それは改めて山谷議員の方から報告をしていただきますので、私は拉致問題の方に絞って報告をさせていただきます。7日の月曜日から、まず政府関係者、キャンベル次官補、あるいはデイビーズ特別代表、キング人権大使等々とお目にかかりました。我々はまず申し上げたことは、2004年の8月、北朝鮮と中国の国境付近でアメリカ人のデイビッド・スネドン氏が拉致をされた疑いが極めて濃い。このことはすでに国務省も情報が入って承知はいたしておりました。それはチャック・ダウンズという北朝鮮人権問題の専門家がレポートをまとめて昨年の秋に議会と政府に提出をしたからであります。私たちもこれをずっと追っていました。そして今回新たな情報も我々入手することができたので、それを国務省にも提供してですね、まず間違いなくこのデイビッド・スネドン氏は拉致された疑いが強いということを申し上げました。これに対して国務省は非常に腰が引けてました。かつて日本が拉致問題が話題になった時、日本の政府が非常にこの問題について弱腰であったということとオーバーラップして私は見えました。やっぱりこういうところはどの国でも役人の差がというのがあるのかなという印象でございました。個人情報の問題だから言及できないという逃げの一手でございました。私たちはその当時2004年当時にですね、具体的な証言であるとか、あるいは中国政府はおそらくこのデイビッド・スネドン氏はトレッキングが非常に趣味でございましたので、トレッキングしている最中にすでに山から足を滑らして死亡したというようなことを国務省に報告している可能性が高いです。しかしその後、家族の皆さんが全部追跡調査をしましたところ、デイビッド・スネドン氏が通った道の一番最後、要するにトレッキングが終わった後のレストラン、そして床屋さん、いずれもデイビッド・スネドン氏が目撃されて、床屋さんで散髪するところも全部証言しています。これはやはり足を滑らして死んだということは嘘の情報であるということですよね。こういうことを関係者に申し上げた上で、私たちは非常に大切なのは、やはりこれは議会関係者に働きかけることが重要だろうということで、特にスネドン氏はユタ州出身ですから、ユタ州出身の上下両院の議員精力的に会ってまいりました。その中でリー上院議員、彼はまだ41歳でございますが、前途有望な政治家だそうでございまして、彼に説明をすると、彼は国務省から若干の報告は聞いていたが、もしかして死んだんじゃないかというような趣旨のことをちょこっと言いました。いや、私たちはそうではなくて、新しい情報、具体的な証拠をベースにですね、説明を申し上げましたところ、そしてまた家族会の飯塚さんや、あるいは増本さんから直接写真とかパンフレットを指をさして説明をしましたところ、もう顔色を変えて真剣に聞いていただきました。当初は我々と会うのをやや躊躇していたような感じがいたします。それはどっかからのバイアスがかかったのかもしれません。しかし我々関係者が熱心に働きかけた結果、会っていただいて1時間以上も話を聞いていただいた。そしてそれでは自分はまだデイビッド・スネドンさんの家族にも会って本当の話聞いてないから、
ぜひ会って話を聞くということを約束しましたし、場合によっては議会でもしっかりこれを取り上げるということも約束をしていただきました。私が何を申し上げたいかというと、アメリカは拉致問題でいつも言ってもですね、いや拉致問題は理解してるし、本当に気の毒だから最善の協力をするよということは常に言ってくれます。しかしよその国の出来事なんですね。しかし現実にもしこの拉致問題がアメリカ人が拉致をされたということがはっきりすれば、これは主権の侵害であります。アメリカの国家の威信にかけて仮に軍隊を出してでも取り返すということにしなければ世論が許さないでしょう。議会が許さないでしょう。私たちはそういうステージに何とか持っていきたい。そうなれば日本とアメリカが名実ともにこの拉致問題で協力することができるということになるからであります。その後も、ビショップ下院議員はじめユタ州の下院議員にも精力的に会ってまいりました。非常に反応は良かったです。ですから私はこのデイビッド・スネドン氏の問題をさらに強く働きかけていくことが極めて重要だと思います。一つ残念なことがありました。それはもう報道にも出ておりますが、キャンベル国務次官補がおそらく陳光正の盲目の人権活動家の陳光正氏のアメリカ政府の扱いについて非常に議会からも厳しい糾弾を受けてましたので、北京に行って戻ってきてほとんど寝てないような状態だった。目真っ赤にしながら彼はこの拉致問題と、そしてなんと親の親権の問題、いわゆるハーグ条約の問題と同次元で語りました。外国人と結婚して親が日本に帰ってきた時、その親権がないっていうのは、アブダクトっていう言葉が使ってますので同じだという趣旨のことを言って、これに対して我々は猛烈に反発をいたしました。救う家族会の増本さんはじめ我々はこれはおかしいんじゃないかということを言いましたら、すぐその次の日に詫びを入れてたようですけども、これがやっぱりアメリカのある意味で本音かもしれません。ですからなおさらこのスネダン氏をしっかりアメリカに認めさせるような運動をしていくことが大切だというふうに思います。今回の訪米はそういう意味では非常に成果があったというふうに思います。次に昨日開催をされました世界ウイグル会議のことについてお話をしたいと思います。私たち国会議員はもう6年ほど前からウイグル問題に関心を持って、関係者が来日するたびに、あるいは日本のこのウイグルの関係者と水面下で、いわばローキーで議論を進めていました。しかし今回初めて日本で世界ウイグル会議が開催されるということで、せっかくなら議員連盟を作って応援しようじゃないかということで、私たちは応援を始めました。私はその会長に就任をいたしましたけれども、相当な圧力が中国側からありました。それは例えば憲政記念館を使おうと言ったら、憲政記念館を使わせないでくれというような全くお門違いの圧力があったり、あるいは世界ウイグル会議の議長のラディア・カーディルさんが訪日の際にはビザを出すなというような圧力があったりしました。もう信じられないような話であります。我々は堂々と開催をして、昨日その第1回目の開会式が終わりました。そこで皆さんにご紹介申し上げたいのはね、呆れるっていうか、さすが中国っていうか、こういう形で私たちに中国大使の署名入りでですね、抗議文というか、むしろ脅迫文と言った方がいいかもしれません。4ページからなるものですが、最初はチベットの問題、3ページ目から新疆の問題について書いてあります。そしてこの鍵括弧のここからが問題なんですが、いろいろ言われなきゃ話をいっぱい言ってますね。彼らはウイグル人はイスラムですから、イスラムイコールアルカイダイコールテロリストという構図を喧伝したがっていますね。全くの事実無根な話であります。そして一番最後には、いかなる形でも接触せず世界ウイグル会議に対しいかなるも支援もしないことを希望する。これは皆さん、主権国家としての国会議員に対してこんなことをやるのはまさしく内政干渉ですよ。一昨日野田総理が温家宝主席と
アウン・カホ総理と会談した際にも、このウイグル問題は内政問題だから我々は関与しない、話をしないという趣旨のことを言ったというふうに中国の報道官が言っております。そんなこと言うなら、もうこれこそまさしく内政干渉であって、政府は毅然たる態度でこういうものに対して抗議をすべきだと思います。私たちはこれからもこのウイグル問題、世界の自由と民主主義を、共通の価値観として持つ国々が相連携してこの問題に鋭く追及をしていきたいと、こんな気持ちでおります。ありがとうございました。